アーメン。ハレルヤ。私は使徒の働き1章の4節から8節の御言葉を基づいて、中心にして聖霊があなた方に望まれるとき、聖霊があなた方の上に望まれるときという課題を持って一緒に恵みたいと思っています。先週から聖霊様に対して皆さん話しました。ヨエル書を見ると、ヨエル書はですね、イエス様いらっしゃる800年の前の預言者です。ヨエルが預言をしたんですね。聖霊が望まれるんだ。聖霊がすべての人々に望まれると、人々はですね、聖霊によって本当に満たされて、そしてあなた方の息子、娘が預言をするようになる。そして年寄りが夢を見るようになる。そして若い者たちが幻を見るんだと話しました。皆さん、今日の聖書使徒の働きは、その聖霊の預言が本当に成就されることを書いております。皆さん、聖霊様がこの世に来たことは非常に大切な意味があるんです。なぜなら何かというと、その意味は何かというと、聖霊様がですね、いらっしゃって、教会の歴史が始まるんです。聖霊様がやってきて、聖霊様が望まれて、教会がやっと始まるんです。教会の始めが聖霊様がやってきたから始まるんです。そして皆さん、聖霊様がやってきて何が起こったかというと、聖霊様が主導権を握って全世界に福音が述べ伝えられるようになるんです。聖霊様が全世界に人々を送ってくださって、その全世界で福音が述べ伝えられて、今皆さん私もこのように福音が述べ伝えられて、このようにイエス・キリストを信じるようになったのは聖霊様の恵みであることを覚えてください。皆さん、今日は聖書1章2章わたって皆さんに申し上げたいと思いますけれども、4つ皆さんに申し上げたいと思っています。まず第1番目、皆さんイエス様の命令と約束を見てください。1章の1節から3節見てください。テオビロよ、私は前の章でイエスが行い始め、教え始められたすべてのことについて書き、お選びになった使徒たちに聖霊によって命じてから、天に上げられた日のことにまで及びました。テオビロよ、こういう人はですね、このテオビロという人は、キリスト教に改宗したローマの高い地位を持っている管理だったんです。そのテオビロにですね、私の前に書いた書は何を意味するかというのは、この書はですね、使徒の働きはルカが書くんですけれども、ルカによってルカによる福音書を前に書いたものです。そして皆さん、そこではですね、ルカによる福音書はイエス様が使徒たちを選んで聖霊によって命じて天に述べられるところまで私は書き送りました。そして3節見てください。イエスは苦しみを受けた後40日の間彼に現れて神の国のことを語り、数多くの確かな証拠を持ってこう自分が生きていることを使徒たちに示された。皆さん、イエス様が苦しみを受けたんですね。十字架の上で苦しみを受けて、その後でイエス様が蘇ったんです。蘇った後で40日、弟子たちと一緒に生活したんです。弟子たちに現れて、弟子たちに自分が蘇ったことを確かに人々にですね、見せつけてくださいました。そして皆さん、これはですね、確かなことです。だから死んだ後蘇ったのはイエス・キリストしかありません。神ご自身ですから、皆さん、悪霊がイエス・キリストを死によって縛り付けることができなかったんです。イエス様が死を破って蘇ったんです。それは私たちもみんな確認したものです。そして見てください。4節5節、大切なことをイエス様が弟子たちに話をするんです。命令をするんです。彼らと一緒にいるとき、イエスは彼にこう命じられた。エルサレムを離れないで、私から聞いた父の約束を待ちなさい。ヨハネは水でバプテスマを授けたが、もう間もなくあなた方は聖霊のバプテスマを受けるからです。皆さん、イエス様がこの40日生きている間に弟子たちにこのように命令したんです。このように命じたんです。あなた方はどんな子だってもイエルサレムから離れてはいけないんだ。イエルサレムから離れないでいなさいと言ったんです。そしてもう一つ命令したことは何かというと、私の父の約束を待ちなさい。待つことです。皆さん、本当にエルサレムから離れないことは非常に大切なことです。そしてイエス様の約束を待つことも非常に大切であることを覚えてください。そうすると間もないうちに父の約束、聖霊があなた方の上に望まれるからちょっと待ちなさいと言ったんです。
皆さん、本当に信仰生活の中で聖霊の恵みを受けるためには、エルサレムから離れてはいけません。教会から離れてはいけません。ずっと、そして2番目大切なポイントは何かというと、聖霊を待ち続けることです。皆さん、聖霊を待ってて、聖霊の力を受けることができる生徒にならないといけないと思っています。必ず父の約束はやってくると信じます。誰でも聖霊の恵みを受けることができると信じます。その聖霊の恵みを受けないといけないと思っています。皆さん見てください。そして、イエス様がですね、その話をしたのに、聖霊にた後、聖霊がやってくるとどのように変わるかを話してくださいました。皆さん一緒の6節見てください。一緒の6節、そこで彼らは一緒に集まった時、イエスにこう尋ねた。主よ、今こそイスラエルのために国を再興してくださるのですか。皆さん、聖霊がやってくるんだ。エルサレム離れないで待ちなさいと言われたとき、弟子たちは疑問を持ってたんです。こういうことはどういうことか。イエス様に質問するんです。主よ、イスラエルが再興するときは今ですかと尋ねるんです。その時はですね、イスラエルはローマの植民地だったんですから、イエス様がその天から聖霊がやってくるということは、自分の国が独立するかもしれないということを思いついたんです。自分の考えで、想像力でやっとできる世界がそういう世界だったんです。本当に聖霊がやってきて自分たちが独立することができるかどうかという考えに関心があったんです。皆さん、本当に聖霊によらないと、聖霊を知らないとはですね、この想像力の世界が本当に限界があることを覚えてください。これしか考えられないんです。そして皆さん見てください。皆さん、7節8節、本当に大切な話をイエス様がなさるんです。皆さん一緒に7節読みたいと思っています。イエスは言われた。いつとかどんな時とかいうことはあなた方は知らなくてもよいのです。これは父がご自分の権威を持ってお定めになっています。8節見てください。しかし聖霊があなた方の上に臨まれるとき、あなた方は力を受けます。そしてエルサレム、ユダヤとサマリアの全土、および地の果てにまで私の証人となります。イエス様が答えになるんです。いつとかどんな時とかはあなた方は知る必要ではないんだ。これは神様、お父さんご自身が全て定めてるんだ。歴史の主人公は天の父なる神様ですから、天の神様がそれを全て司るんだ。でも本当にしかし、あなた方において非常に大切なことは何かというと、聖霊があなた方の上に臨まれるとき、あなた方は力を受けるんだということです。そしてエルサレム、そしてユダヤ、サマリア、全土及び地の果てにまで行って私の証人となるんだと話しました。皆さん、聖霊が望まれるとどういうことが起こるかというと、聖霊が望まれると力を受けるんです。力を受けるんです。皆さん、力を受ける生徒になってください。聖霊によって力を受ける信仰者にならないといけないと思っています。皆さん、聖霊の助けなしには信仰生活が不可能です。聖霊によらないと皆さん、力ある信仰生活ができないんです。皆さん、聖霊を受けた、この使徒の働き見てください。聖霊を受けた人たちがですね、使徒の働き3章を見ると、ペテロとヨハネはですね、足の苗えた、完全に足が使えない人をですね、立たせたんです。そして聖書を見るとですね、その、パウルはですね、ユトゴという人が、落ちてしまって死んでしまったんですけれども、その上で祈ったところでそのユトゴという死んだ人がですね、生き返ったんです。聖霊の力によってそのような素晴らしい力がですね、現れたんです。そして皆さん、聖書を見るとこのように書いてあるんです。第一コリント4章の20節、神の国は言葉にはなく力にあるのです。そしてコリント12章の8節から11節、ある人には御霊によって知恵の言葉が与えられ、他の人には同じ御霊に
叶う知識の言葉が与えられ、まだある人には同じ御霊によって信仰が与えられる。ある人は同じ統一の御霊によって癒しの賜が与えられ、ある人は奇跡を行う力、ある人は予言、ある人は御霊を見分ける力、ある人は異言、ある人は異言を解き明かす力が与えられます。しかし統一の御霊にがこれらのすべてのことをなさるのであって、御心のままにおのおのにそれぞれの賜物を分けて与えてくださるのです。皆さん、聖霊によらないと、聖霊によって聖霊がやってくると、聖霊が各地に望まれると力を受けるんです。その力を受けて、ある人は知識の言葉、あるいは人は知恵の言葉を語るようになるし、ある人はですね、奇跡を行う力、癒しの力、そういう賜物が与えられて、そしてある人は異言と異言を解き明かす、予言する力が与えられるんです。皆さん、聖霊が望まれる、聖霊の恵みを受けないといけないということです。イエス様がお話ししたのは、あなた独立する、そういうことがあなたの関心事かもしれません。でももっと大切なことが何かというと、聖霊があなた方の上に望まることです。皆さん、今コロナで全世界が怯えてるんです。これが人々みんな関心事です。皆さん集まった人々はですね、いつもコロナとかいろいろ話するんですけども、もっと大切なことは何かというと、聖霊が私たちの一人一人に望めることがもっと大切であることを覚えてください。その聖霊が望まれると人々は力を受けるんです。この力はですね、キリスト語でデュナミスという言葉です。このデュナミスという言葉から出た対応的な言葉は何かというと、このデュナミスからダイナマイトという言葉が出たんです。皆さん、ダイナマイトはどういう本当に爆発的な力ある爆弾だと思います。だから聖霊を受けるとですね、本当にダイナマイト的なその力が現れるんです。そしてそのデュナミスという言葉からダイナミック、力道的なですね、ダイナミックという言葉が出てるんです。どんな試練でも打ち勝つこと力がこの聖霊によってやってくるんです。聖書を見てください。たくさんの試練を受けた人たちが牢の中に入ったんですけれども、空々寝てるんです。あんまり心配しないんです。その牢の中に入れられて鞭で打たれたんですけれども、主の御名を賛美して、その主人たちがその賛美することをみんな聞き入れてると聖書は書いてあるんです。だから皆さん、聖霊によって聖霊の力を受けることがもっと大切であることを覚えてください。オストレリアのニップイチチという人がいるんです。ニップイチチという人がいるんです。皆さん、この人を見たことあるかもしれません。この人はですね、上半身だけあるんです。上半身だけ下がないんです。そして手もないんです。でもその人がですね、全世界に行って人々に福音を述べ伝えるんです。韓国も日本にも来てると思います。でもそのニックイチチという人はですね、聖霊の力によってその人がですね、傷が一つもないんです。皆さん、自分で食事もできない人が、そして自分をですね、トイレも行くことができない人が全世界の人々に本当に福音を述べ伝えるようになるんです。これは聖霊の力を受けてからそれができるのです。皆さん、聖霊の恵みを受けるそういう生徒にならないといけないと思っています。そしてあなた方が聖霊があなた方の上に望まれると、あなた方は力を受けて、イエルサレム、ユダ、サマリア、そして地の果てにまで行って、何と書いたんですか、私の証人となると書いてあるんです。皆さん、この証人という言葉は法廷で使う言葉です。証人という言葉はですね、皆さんどういう時使うんですか？その現場を目撃した人のみが証人となるんです。現場を目撃しない人は証人となる資格はありません。皆さん、どういう証人になるかというと、イエス・キリストの死と復活の証人となるんだと聖書は書いてあるんです。皆さん、私が現代訳の聖書を見たら、そしてリビング聖書を見たら、死と復活のしかし聖霊が望まれると、あなた方はイエス・キリストの死と復活、イエス・キリストが十字架の上で死んで、そして復活なさったことの証人となるんだと書いてあるんです。皆さん、これは何かというと、聖霊によって聖霊が
が本当に照らして恵みを当ててくださると、イエス様が2000年前に亡くなったイエス様のその死を、現場を目撃したように信じさせてくださるんです。そして聖霊がやってくると、聖霊の恵みを受けると、2000年前にイエス様が死んだ後、よみがえった、3日目によみがえったその現場を見てるように確信を与えてくださるんです。だから皆さん、聖霊によらないとイエス様の証人になることができません。皆さん、私はいつも皆さんに話しました。私が皆さんを見ていることよりも、天国が確かにあることと、地獄があること、そして私が救われたことを確かに信じるということを皆さん何回も話したと思います。皆さん、神は霊ですから目に見えないんです。でも私は主が生きていらっしゃることを皆さんを私で目で見ているよりももっと信じるんです。こういう世界は聖霊がやってくださる世界です。聖霊の恵みによる世界です。皆さん、聖霊の力を受ける生徒にならないといけないと思っています。そして皆さん、聖霊の神様が証人となるということは何かというと、皆さん、イエス様のように生きることができるんです。皆さんの力、道徳的な力、皆さんの自分の信念によっては神様の御言葉を守ることができません。本当に戒めを守ることができません。聖霊によらないと神様の戒めを守ることができません。ローマ書8章の4節、それは肉に従って歩まず、御霊に従って歩む私たちの中に、立法の要求を全うされるためなのです。皆さん、聖霊によって歩む人は、立法の要求をすべて守ることができるということは、立法を守る、行うことができるという意味です。だから皆さん、戒めを守る世界に入るためには、完全に聖霊に捉えられないといけないと思っています。皆さん、聖霊様と歩む、聖霊の恵みをいただく、その生徒にならないといけないと思っています。私は先週、ポップ・ジョンスというアメリカの牧師の話を聞きました。ポップ・ジョンスという本当に素晴らしい主のしもべです。亡くなったんですけども、預言者です。この人はですね、神様から啓示を受けて、そして同性愛者がまだ表面に出てこなかった時、神様からその警告を受けて、アメリカチェントに同性愛を認めたらこんなこと起こるんだということを警告してきたんです。麻薬に対しての警告。でもこの人はある日、死んでしまって天国に行かれるんです。天国に入り口で行ってみたら、たくさんの人々が地獄に落ちてたそうです。人々はですね、イエス様おっしゃった通り、救われる人は少ない、狭い道であって、本当に天国に入るのは100名の中で2名しかなかったそうです。2% しかなかったそうです。98名、98% の人はですね、地獄に落ちたそうです。そう見たらですね、自分のですね、空情祭、自分が崇拝したものの格好をですね、やってきて見えたそうです。ある人は、1ドルのお金でですね、自分の体が覆われてたそうです。でもその人はですね、聞いてみたら、この人はお金が空情だったそうです。お金が空情だって、完全にお金に覆われたその体で地獄に落ちる。とある人はですね、どういう人があったかというと、芝、皆さん、草芝でですね、体が完全に芝で覆われてたそうです。この人を聞いてみたら、この人は生きている間に、自分の庭を神よりも愛して、庭をですね、作って、庭で作ったり、庭をですね、手入れしたりして、庭が完全に空洞になって、庭の芝でですね、完全に覆われた、その格好で地獄に落ちたそうです。ある人は注射針で体全体が刺されてあったそうです。その人は麻薬する人だったそうです。そしてある人はですね、ウイスキーのお酒の瓶が体全体に刺されたそうです。それを見たらこの人はですね、お酒が空洞であって、完全にお酒が空洞であって、お酒のその瓶が刺された、ウイスキーの瓶で刺された格好で地獄に落ちる。ある人はですね、自分が一番びっくりしたのは何かというと、頭がでっかい人がやってきたそうです。頭だけがでっかい人。その人はですね、
これはどういう人ですかと聞いてみたら、この人は自分が神になって、他の神を信じないで、自分が神になって、自分が空女になって、自分を愛してしまって、頭だけでっかい、そういう格好で地獄に落ちる人だったそうです。そして私が感動したことは何かというと、天国に入ったそうです。イエス様の前に入ったら、自分の前に3人が並んでいたそうです。3人が並んでいたんですけれども、1人はですね、11歳の子供だったそうです。11歳の子供だったんですけれども、イエス様はこのように質問したそうです。あなたは私の愛を学んだかと質問したそうです。そうすると11歳の子供はですね、はい、学びましたと言ったそうです。訳を聞いてみると、この子はですね、不治の病に患って、ずっと病床の上で生活したそうです。でもこの子がですね、11歳にもかかわらず、この病床の上で、病室の中でずっと鳥なし祈りを捧げたそうですね。その病室に入ってくる人、そしてまたイエス様を信じない人たちを、ちょっと神の愛を持ってずっと鳥なし祈りをしたら、その11歳の子供が天国にやってきたということです。もう一人は黒人の太った女性だったんですけれども、天使がたくさんついていたそうですね。そしてこれをイエス様に聞いてみたら、この人は福音伝道者であって、一生懸命福音を述べ伝えたところで、神様が天使をたくさん送ってきたということです。皆さん、聖書を見ると、私たちをですね、天使が私と共にいるということを皆さん知らないといけないと思っています。そしてその福音伝道者に聞いてみたそうですね。イエス様があなたは私の愛を学んだかと聞いてたら、この福音伝道者は、はい、学びましたと言ったそうです。そしてもう一人は、93歳の年寄りのですね、そのおばあさんがやってきたんです。93歳。でもこの人はですね、関節炎でずっと苦しんだんですね。でも見たら何も美がない。そしてその訳を聞いてみたら、この人はその生きている間に病気で苦しんだんですけれども、やっと自分の信仰だけ守って、その信仰だけやってきて、そして救われたそのことだけだったということです。身がないということだったそうです。皆さん、そういう話を聞くために私は謙遜になるんです。本当に神様前で、私はですね、いつか必ず立ちがやってくると思います。ものすごい皆さん、怯えて、本当に立つことはできないかもしれません。でも皆さん、私が実を結ぶ信仰生活をしないといけないと思っています。イエス・キリストに並んだ、イエス・キリストのようにならないといけないと思っています。イエス・キリストが行った皆さん信仰生活を私が守らないといけないと思っています。その証人になるためには、私は聖霊の力を受けないといけないと思っています。聖霊の恵みを受ける、聖霊の力を受ける生徒になってください。聖霊がやってくると、あなた方は力を受けるんだ。そして、エルサレム、ユダヤ、サマリア、全島及び地の果てにまで行って私の証人となるんだと約束をしました。そして見てください。9節から11節見てください。9節から11節見てください。こう言ってから、イエスは彼が見ている間に逃れられ、雲に包まれて見えなくなられた。イエスが登って行かれるとき、弟子たちは天を見つめていた。すると見よ、白い衣を着た人が二人、彼のそばに立っていた。そしてこう言った、ガリラヤの人たち、なぜ天を見上げて立っているのですか。あなた方を離れて天に上げられたこのイエスは、天に登って行かれるのをあなた方が見た時と同じありさまで、まだおいでになります。アーメン。皆さん、この使徒働きを書いた者、ルカはですね、医者だったんです。お医者さんだったんです。ものすごい理性的な人だったんです。そして、その話を終えると、イエス様がですね、天に昇られたんです。コリント書を見ると、イエス様が天に引き上げられる、天に昇ることをですね、500名の人たちが一緒に見たと書いてあるんです。皆さん、紛れもなく、これは歴史的な事実なことです。これを聖書に書いてあるんです。そして人々はですね、呆然としたと思います。私たちは呆然としたと思います。そうすると天から声が聞こえたんです。どうしてあなたはずっと見つめてるのか。
あなた方が見た通りに、再びイエス・キリストが見た通りのありさまでやってくるんだという話が天使から聞こえたんです。そして皆さん見てください。12節、13節見てください。その人たちはどうするか見てみてください。一緒に朗読いたしましょう。そこで彼らはオリーブという山からエルサレムに帰った。この山はエルサレムに近くにあって、安息日の道のりほどの距離であった。彼は町に入ると、泊まっている屋上の間に上がった。この人々は、ペテロとヨハネとヤコブとアンデレ、ピリポとトマス、バルトロマイとマタイ、アルパヨの子ヤコブと熱心動員シモンとヤコブの子ユダであった。皆さん、この人たちは話を聞いて、その天に昇ったその姿を見て、天使から話を聞いた後、どうするんですか？すぐイエルサレムに引き返ったんです。イエス様が何とおっしゃったんですか？イエルサレムを離れないで、父の約束を待ちなさいという言葉を思い出して、すぐイエルサレムに戻ってきたんです。皆さん、イエルサレムから離れない生徒になってください。聖殿から離れない生徒になってください。教会を離れない生徒になってください。そして聖霊を待ち続けることができる生徒になってください。そしてその間にその人たちが何をしたかと見てください。これは大切なポイントです。一章の14節。皆さん一章の14節、一緒に聖書を朗読いたしましょう。この人たちは婦人たちやイエスの母マリアおよびイエスの兄弟たちと共にみんな心を合わせ祈りに専念していた。そして屋上の間に入って、ダラッパン屋上間に入って、他の聖書は2階のですね、広間に入って、2階の広間に入って何をしたかというと、この人たちは集まって心一つにして祈りに専念したと書いてあるんです。祈りに専念したんです。皆さん、他の聖書を見ると、心一つにして祈る会を始めたと書いてあるんです。皆さん祈ったんです。聖霊がやってくるときは、祈るとき聖霊がやってくるんです。祈りに専念する生徒になってください。皆さん、祈りを専念する生徒にならないといけないと思ってます。大体、聖霊を受ける人たちは、聖霊のバプテスマを受ける人たちは、祈るときだったんです。私も一人で祈るとき、聖霊がやってきて、本当に力が燃える炎がやってきたんです。皆さん、聖霊の恵みをいただく祈るとき、聖霊がやってくるんですから、皆さん勝利する生徒になってください。多分私の想像するのは、500名の人たちはですね、イエス様が天に昇っていくのをですね、見たと思います。そして500名の人たちがやってきたと思います。でもその間に、ちょっと待ち続けることができなかった人はだんだんどんどん離れて、後で120名だけ残ったと思います。それで120名の人たちが10日間祈ったとき、10日10日間祈りに専念したとき、聖霊がやってきたんです。皆さん、祈りに専念する生徒になってください。一生懸命祈る生徒になってください。聖霊様、私に祈りの力ください。後でもう一つ皆さん大切なポイントは来週話しますけれども、一番大切なことは何かというと、祈りに専念することです。皆さん、祈りに専念する、そういう生徒になってください。私は昔、約2、30年前、日本で発行されるハジャというですね、ハジャというクリスチャンの雑誌を見たんですけれども、その時はですね、まだ日本はですね、聖霊の働きはあまり知らない。でも韓国ではもうすでに聖霊の炎が上がってきたんです。それで北海道のある牧師は、その聖霊を欲しがったんですね。聖霊の自分の恵みをいただきたいと思って、一生懸命祈ったんです。でも冬だったと思います。この人がですね、運転していくとき、トンネルを通るとき、その時聖霊がやってくる気配を感じたんです。そしてそのトンネルをくぐり抜いて、路肩に車を止めてあった時、聖霊がやってきたという証も聞いたことあるんですけれども、皆さん、祈る時求める人に聖霊を与えてくださるんです。その聖霊の恵みをいただくことができる生徒になってください。祈りに専念する。皆さん、
祈りに専念することはどういうことでしょうか。多分祈りをかけて祈ったと思います。声を上げて祈ったと思います。本当に神様を求めて祈ったと思います。主よ、私に聖霊のバプテスマで行ってください。エルサレムから離れないで父の約束を待ちなさい。先週も話したように、皆さん悪い人も自分の子供にはいいものを与えるんです。果たして天の神様が求める人に聖霊をくださらないはずがないということです。だから皆さん、聖霊を求める生徒にならないといけないと思っています。そして最後です。4番目、皆さん、聖霊様が望まれる時の姿がその2章の1節から4節に書いてあるんです。これは歴史的な瞬間です。聖霊様が歴史の前面に登場する事件です。聖霊様が歴史の主導権を握ってこの世の中で働くその姿が書いてあるんです。皆さん、2章の1節から4節見てください。五巡節の日になってみんなが一つのところに集まっていった。すると突然天から激しい風が吹いてくるような響きが起こり、彼のいた家全体に響き渡った。まだ炎のような分かれた舌が現れて、一人一人の上にとどまった。するとみんなが聖霊に満たされ、御霊が話させてくださる通りに、他国の言葉で話し出した。皆さん、五巡節の日、五巡節は旧約の聖書の祭りの一つですけれども、これは英語でペンテコステと言います。五巡節の日は、五巡節は8の方を捧げる日です。この五巡節は50日を意味するんです。皆さん、イエス様が蘇って40日この世で生活したんです。そして天に昇って、弟子たちは祈ったんです。10日目、50日にイエス様が復活して50日、五巡節、ペンテコステ50日目に聖霊がやってきたんです。ペンテコステに聖霊がやってきたんです。見てください。すると突然、急にやってくるんです。聖霊の恵みは突然やってくるんです。皆さん、私が求めて祈ると突然聖霊がやってくるんです。皆さん、待ち続けると突然やってくるんです。その恵みいただくことができる生徒になってください。皆さん、聖霊が受ける人は、イエス様はこのように話しました。風はどこから吹いてどこに行くか知りません。聖霊によって生まれた人はこの世であると書いておりました。だから皆さん、聖霊に恵みをいただかないと、皆さんその世界を知ることができません。だから聖霊の恵みをいただいて勝利する生徒になってください。突然天から激しい風が吹いてくるような響きが起こったんです。家全体に響き渡ったんです。風の音が響きの音、台風がやってきているような響きの音が家全体に引き渡ったんです。多分皆さん、地震が起きたように、エルサレムにやってきた人たちもその音を聞いたと思います。聖霊様が歴史の前面に登場するそのシーンだったんです。そしてまた炎のような分かれた舌が現れて、炎のような分かれた舌が現れて、120名人々の上にとどまったんです。やってきたんです。そして人々はですね、聖霊がやってくるとですね、特徴は何かと暑くて耐えられないです。暑い聖霊は火を意味する。ピュヌマ、息、風を意味するし、そして聖霊はですね、聖霊がやってくると火がやってくるんです。皆さん、火の柱、雲の柱で導いたように火がやってくるんです。それは特別な体験です。私がしているある神学の教授はですね、この人は東亜日報のですね、記者だったんですけれども、民主化運動の時、やめられさせられて、イエス様を信じるようになって、教会の祈祷に行ってですね、お産に祈祷に行って祈る時、洞窟の中があるんです。洞窟が作って、その中で一人でですね、祈るようにみんな作られてるんです。その中で祈るとき、火がやってきて、あんまり暑くてですね、それでその洞窟から飛び出したそうです。そしてその洞窟の前の十字の上にですね、転がったそうです。暑くて耐えられなくて。それで皆さん、その恵みいただくことができる生徒になってください。聖霊の恵みいただくことができる生徒になってください。一人一人上に登った。望まれた。そしてみんな見てください。するとみんなが聖霊に満たされ、皆さん聖霊に満たされて、御霊が話させてくださる通りに他国の言葉で話し出した。
皆さん、この時は、この他国の言葉はですね、外国の言葉だったんです。聖霊が一人一人に他国の言葉を与えたんです。ある人はギリシャの言葉、ある人はですね、カップトギナの言葉、ある人はアラビアの言葉、全然アラビアの言葉を知らないのに、その言葉を聖霊様が、おのに聖霊様が主導権を持って与えてくださったんです。皆さん、これが非常に大切なことです。聖霊様が一方的に働いてくださったということです。だから皆さん、私が後で皆さんが聖霊に満たされて聖霊様とも歩む人は聖霊に主導権を与えないといけないということです。皆さん、私が自分が主人公になって自分が主人になって働くことをしたらダメです。聖霊様に完全に主導権を渡すと聖霊様が導いてくださるんです。私はこの講談に立つ時も同じです。聖霊様、あなたが私を通してあなたが語ってください。韓国ではですね、このような言葉を今使うんですね。あれは私は一もないんだ。一もないんだという言葉、일도 없다。一もないんだという言葉をよく使うんですね。そういうところは私は一もないんだ。皆さんの意思、皆さんの考えが一もあってはいけません。そして完全に聖霊に委ねるとき、聖霊様が皆さんを使ってくださるということです。皆さん、聖霊に委ねるそういう世界に入る生徒になってください。だから私についてくるためには、自分を捨てて、自分の十字架を背負って私についてきなさいと言ったんです。だから自分を捨てると聖霊が働くんです。皆さん、人々が一回生で聖霊の働きが終わってしまう理由は何かというと、自分を砕いて聖霊に委ねないから、聖霊がその人を使って握ることができないんです。握って使うことができないんです。だから完全に死んで自分を否定して自分を捨てて聖霊様に委ねると、聖霊様がその人を使ってくださるんです。そういう深い世界に入る生徒になってください。その恵みの世界に入る生徒になってください。そして皆さん見てください。2章の5節から8節見てください。2章の5節から8節。さてエルサレムには敬虔なユダヤ人たちが天下のあらゆる国から来て住んでいったが、この物事が起こると大勢の人々が集まってきた。彼らはそれぞれ自分の国の言葉で弟子たちが話すのを聞いて驚き呆れてしまった。彼らは驚き怪しんでいった。どうでしょう。今話しているこの人たちはみんなガリアの人ではありませんか。それなのに私めいめいの国の言葉、国語で話すのを聞くことは一体どうしたことでしょう。びっくりしたんです。この人たちはガリラの漁師だったのに、あんまり学問もない人だったのに、あらゆる国から人たちがですね、めいめい自分の言葉でその彼らが語る言葉を聞くんです。いや、すごいことが起こったんです。皆さん、その恵みいただく生徒になってください。聖霊様の恵みをいただいて、本当に神様が語る言葉を聞くことができると思います。何を語ったかというと、神様の大いなる御業を語ったんです。その人は聖霊に捉えられて、聖霊が話している言葉によって神様の大きな御業を語ったんです。だから皆さん、私が本当に聖霊に満たされると、神様が皆さん個人個人の言葉で神様が皆さんに応じて語ってくださると信じます。その恵みをいただく生徒になってください。来週は私も皆さん、もう一つの大切な真理に対して語ろうと思っていますけれども、私は悔い改めに対して語ろうと思っていますけれども、私に神様が個人的に語ってくださったと思います。それを今書いておったんですけれども、皆さんその恵みいただくことができる生徒にならないといけないと思っています。2章の11節見てください。ユダヤ人もいれば回収者もいる。またプレデ人もアラビア人なのに、あの人たちが私たちのいろいろ言葉で神の大きな御業を語るのを聞くとはと。皆さん、この恵みをいただく生徒になってください。この人たちがですね、やっと考えたことは何かというと、12節から13節見てください。2章の12節から13節は最後です。見てください。人々はみんな驚き惑って、互いに一体これはどうしたことかと言った。
しかし他に彼らは甘いブドウ酒に酔っているのだと言ってあざける者たちもいた。びっくりしたんです。こちらは説明すらできないんです。どうすればいいか分かりません。だからこの人たちはですね、やっと思いついたのは何かというと、あの人たちは甘いブドウ酒で酔ってるんだ。あざける者たちはそういう考えしかできなかったんです。皆さん、お酒が入るとどうなるのか、ひどい肝が大きくなるんです。肝が簡単に肝がですね、膨らんで大きくなるんですね。そして大胆になるんです。聖霊に満たされるとですね、人々が恥知らず福音に対して大胆に人々を伝える。だから説明ができないんです。だから人々は、あの人たちは全然知らないのに自分の国語で語る。だからびっくりしてということをやっと思いついたのは、あの人は甘いブドウ酒に酔っ払ってるんだと思いつかできなかったんです。皆さん、聖霊によって勝利する生徒になってください。聖霊がやってくると私は力を受けるんです。ダイナマイト、デュナミス、このような皆さんダイナミック、このような恵みをいただくことができるんです。そういう恵みをいただくことができる生徒になってください。イエス様が話したんですね。エルサレムから跳ねてはいけないんだ。約束の父を約束を待ちなさい。ずっとこの人たちは何をしたかというと、祈り足したんです。祈りに専念したんです。皆さん、その恵みをいただいて勝利する生徒になってください。そうすると証人となるんです。皆さん、イエス様を2000年時を経て皆さんの目で見ているように、そのよみがえり死を皆さん目で確認しているように信じるためには聖霊の恵みをいただかないといけないと思っています。その恵みをいただいて勝利する生徒になってください。私は皆さんも私もイエス・キリストの証人にならないといけないと思っています。個人の人生にも聖霊を受けて聖霊に捉えられると革命が起こるんです。進学の大学の教授はですね、信仰会と本で私は昔読んだことがあります。これを証しして終わりたいと思っています。ペーポンチェルという神学者だったんですけれども、この人はですね、中学2年生時まですごく中学生2年生時、病気によって1年学校行くことができなかったそうです。そうすると韓国でですね、勉強できると勉強できないとは差別が大きいです。今あんまりないですけれども。ひどかったんですね。私もですね、中学校の時は1番からピリまで成績は全部掲載して貼っておくんですね。いやー、ひどかったんですね。だからこの人はですね、病気で、そして不良になって、お酒、タバコやってしまったり、不良になってしまう。勉強あまり関心がない。だから自分のその中学生の時代はですね、本当に迷いと、そして暗闇だったそうです。そしてどんどん不良になって、高校生にやっと入ったんですけども、勉強あんまり学校に楽しくないし、そして懲戒を受けて、もうやめさせられるところまで追い込まれたそうです。やっと卒業したんですけども、その家がですね、多分クリスチャンの家だったと思います。で、1970何年12月最後の時、自分の中でこのように決めたと。この生活嫌だ。この生活嫌だ。で、自分が思い出したのは、天の神様が全ての世界を支配者だという言葉を頭の隅にあったんですね。そのこと頭の隅にあって、自分の家の2階の広間に入って、ひざまついてこのように神様に祈ったそうです。天の神様、今私はあなた生きてるか生きてないか信じられません。信じられないんです。でもこれから私はあなたを信じることを決心します。これから私はあなたを信じることを決心します。そしてあなたが生きていらっしゃることを見せてください。苦しんでやってきたその人が決断して神様に祈ったところで3日間祈ったそうです。そうすると聖霊が恵みをやってくださって、涙でもう溢れて、そして悔い改めて、そしてこのように祈ったそうです。神様、私がこの2階の今広間から本当に私の罪をすべて神様がすべて取り除いて、すべて罪をあなたが火によって燃やしてください。
罪から打ち勝つことができなかったら私を殺してください。そのように祈って、その聖霊の恵みをいただいて、人生が完全に変わったそうです。そして、後でこの人は聖霊を運動する神学者になって、大学の教授になるんですけども、皆さん、聖霊の恵みをいただくことができる生徒になってください。聖霊は誰でも与えてくださるんです。神様が恵みをくださるんです。聖霊の恵みをいただいた人は、どんどん自分を捨ててください。完全に無にしてください。完全に捨ててください。完全に自分を捨てて、完全に自分の神様に、聖霊様に委ねる、そういう生徒になってください。皆さん、神の愛は変わる愛ではありません。神様の愛はですね、本当に神様の無限なる神様愛です。皆さんの人生に試練がただ来るのではありません。神様の計画あってやってくるんです。その神様の計画でやってくるんですから、それで一つ一つクリアして従順して神様に従っていってください。そうすると、皆さん今は先が見えなくない、本当に苦しいですけども、一つ一つ従順していくと、聖霊によって従順していくと、完全に皆さんの人生に聖霊がやってきて、皆さんを取ってくださるんです。そうすると聖霊の器になるんです。皆さん、神様皆さん愛してるんです。とっても愛してるんです。皆さん、神様愛を信じて、信頼して、信仰生活ができる聖人になってください。主が皆さんを必ず守ってくださると信じます。主が助けてくださると信じます。聖霊の恵みいただいて勝利する、そういう聖人になってください。皆さん、聖霊注魔を受けてください。私は単純なところがあるんです。教会行ったら1時間祈りなさいと言われたんです。だから1時間祈らないと罪を犯すと思って、本当に純粋に信じて1時間祈ったんです。私はあんまり霊的な敏感な人ではなかったんです。鈍感な人でした。心の傷だらけの人間でした。でも主が次々と祈ると傷も癒してくださって、恵み癒してくださって、本当に今は幸せです。感謝が溢れてるんです。聖霊様によって、いつも聖霊により頼む信仰生活ができるんです。皆さん、聖霊様とも歩む、そういう生徒になってください。祈ってください。祈りに専念した。皆さん、起きて寝ている時も起き上がって祈ってください。これ祈り専念しよう。運転する時祈りを専念してください。時があったら、夜中起きたら、神様祈らせてくださると思って祈りしてください。昨日も私が起きてみたら1時だったんですね。もう1時だって1時間祈ってまた寝ましたけれども、私はそのように、もう起きたら神様祈らせてくださるんだと思って祈るんです。皆さん、本当に祈りに専念する、そういう生徒になってください。皆さん、コロナ大変です。でももっと大切なことは、聖霊の恵みいただくことであることを覚えてください。祈ります。愛するの神様、主の皆神を賛美いたします。聖霊様助けて導いてください。聖霊の力で導いてください。聖霊の恵みまで導いてください。主よ共にしてください。イエス人の皆によってお祈りいたします。アーメン。178番を賛美して皆さん、一曲賛美して皆さん